こんにちは、島田薫かおちゃんです。今日もお散歩しています。朝のお散歩、今日もまた、読み聞かせの動画を撮ろうかなと思ってます。また短いお話でいきます。これは私の朝の散歩コースで、ここねずっとデッキが続いてて、あそこで2人話してる人がいるけど、ここでねみんな朝氷が張ってるような寒い時でも泳ぎますすごいすごい、本当に毎回毎朝見てるけどすごいなと思ってね。それができるようになるとデンマーク人になるのかな。さっきもね、反対側歩いてる時におじさんがガウンを着てさっさっと脱いで、そして水に入って、しばらく泳いでたけど、どのぐらいかな、31分も入っていなかったと思うけど、ほんとすごい冷たいからね、凍っちゃう、体が凍っちゃう。今日も風が強いのでこの辺でやめます。じゃあ皆さんもいい日をね。この下がねこうプールみたいになって、この中でみんな泳ぐんだけどね。じゃあお話し始めます。あそこから二人男の人が出てきた。これから水に入るんだ寒いよ。あ、入っていく。あの人たち、あそこのマリオットのホテルのお客さんかもしれない。白いガウン着てるから。あ、飛び込んだ。あの人信じられない。冬に飛び込むなんてね、すごい。ほら、あの人も来た。ここね、どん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 みんな来る。すごい、飛び込むなんて。心臓麻痺になんないのかしらね。ということで私も行きます。入らないけどね。お家に帰ります。さて、お話を始めましょう。今回も何気ないダイルクロコダイル氏の生活の一辺の話です。それでは始まり始まり。ダイルクロコダイル氏がエジンバラに行くと必ず立ち寄るカフェがあります。コーヒーの美味しさはエジンバラ一よ。初恋の女性、そして今では良き友達であるクッキーメローニが教えてくれたお店です。ダイルクロコダイル氏がエジンバラに行くと2人はよくこの店で待ち合わせをします。ロンドンでもなかなかお目にかかれない美味しいコーヒーを出してくれます。そして店はちょっと懐かしいモダンでノーディック、それにヒッピーな感じが混ざり合ったような独特な雰囲気があり、イタリア人で何かにつけてメローニ美学にこだわるクッキーが毎日のように通うわけがよくわかります。エジンバラに行くと常宿にしているホテルに近いこともあって、コーヒー好きのダイルクロコダイル氏は一人でも時々立ち寄ります。急いでいる時には入り口のバーでお砂糖をいくつか入れて甘くて濃いエスプレッソをささっといただきます。でも冬の寒い時期には奥の小さな部屋で一息ついてほっとします。そこは本当に狭いので、混んでいる時には他のお客さんたちと一緒に少し窮屈な感じで座ることになります。でもその狭い部屋に押し込められた感じをダイルクロコダイル氏はとても気に入っています。そこは暖かくて居心地の良い、ちょっと洞窟のようなイメージです。ここで飲むのはまろやかで優しいカプチーノ。その一杯をゆっくり飲んでいると子供時代のことを思い出します。それは学校の休みの土曜日の朝です。早起きのダイル少年がキッチンの隣にある暖かい小さな部屋に行くと、
やはり早起きの養母エリザベスが朝日の中でコーヒーを飲んでいます。ダイル少年がおはようと言って席に着くと、エリザベスは熱くて甘いココアを入れてくれます。それから二人で、今日は何をする、明日はどこへ行くと、そんなことを話します。そのうちしばらく経つと、眠たそうな顔をした養父ヘンリーがやってきて、そして最後に土曜日はお休みでゆっくりと寝坊していたハウスキーパーのアリスが来るのです。みんなが揃うと、土曜日の朝はヘンリーが朝食の用意をするのですが、ダイル少年の大好きなパンケーキだけはアリスが特別に作ってくれます。メープルシロップをたっぷりとかけて二枚重ねのパンケーキを食べるのが、ダイル少年の待ちきれない週末の始まりです。というのが今日のお話でした。ダイルクロコダイル氏はね、何かがあると本当にちょっとしたことですぐ子供時代のことを思い出して、それを私に語ってくれます。また、作ります。では今日はここで終わりです。この映像は私の朝の散歩道、カモメに出会ってしつこく追いかけてたんだけど、ついにカモメは飛び立ってしまいました。いいなぁ、飛べてと思って私は見てました。じゃあね、またね、バイバイ。